リスマスブログ、梅田スカイビルのクリスマスマーケットに来たよ。入ってすぐ大きなクリスマスツリーあったよ。サーカスモチーフ？綺麗だった。カリーブルストとシュトレン。食べ終わったら真っ暗になってた。夜も綺麗。この時は手編みのスキニーマフラーつけていったよ。長いけど可愛いね。キャンドルホルダー